はい、じゃあお疲れ様でした。なんか声が出てないですね。どうも、お疲れ様でした。お疲れ様でした。はい。どうでしたか？いやいや、まあ、自由にさせていただきましたか？大丈夫でしたか？もちろん、松崎呼ぶとめんどくさいなとか思ってませんか？大丈夫ですか？全然、すごいっ思ってす。も言わないわな、ここではな。同時接そうです続。ね、めんどくさいと思いました、それ。同時接続339人とかになってますね。それは、数としては稼げた感じですか？大丈夫ですか？そうですね。なんか結構だから、すごいんですよ。武井壮とか2000人とかなんですよ。2000何百人とかで。武井壮ってどの人のこと？芸能人です。ああ。だから300人ぐらい見てるって結構すごいですよね。芸能人の10分の1より超えてますから。なるほど。ありがたいことで。ありがたい。だから、多分、来年とかになったら、もう結構、すごい有名な感じになりますね。いや、それは、増田先生が本当に定期的にライブをするということを積み重ねてきたからこそというのがあるでしょうね。まあ、僕もそうですけど、皆さんもあれですし、なんか割とメンタル系 YouTuber の文化は多分、来年とか、もう本当に数年で結構一般化する気がしますけどね。だからちょっとどうしようかって今悩んでるっていうのは悩んでまどうすけしようか。ど。そうですね。責任が出てきちゃうんで。そもそもメンタル系医療系 YouTuber の会をこう作り出したのもなんか責任がとか言い出したからですよね、先生ね。そうですね。いや、だから結構影響力大きいんじゃないかなと思って。大きくないんですかね。先生のチャンネル登録者数結構伸びてるでしょ。いや、今伸びてるんですよ。で、月2000ぐらいいってる？もっといって月る？2000よりもっといってますね。もっといってます。だから、時期にはいつか分かんないけど、僕の抜くよね、この勢いね。そう。だから結構もう見られていて、で、まあ編集の人も入ってくれ、沢木さんとか編集の人も入ってくれてるし、また小松さんも復帰すると思うので、だから、まあ、ちゃんとやんないといけないしね、まあ気まぐれでやめるといけないんで、まあ一つのビジネスというか事業ではあるんですけど、でもそ一れ、ち方ゃんとで、しても。そう、結構カルチャーにななると思っているので、だからなんか最初なんでしっかりしないとなとは思ってるんですけど、最初っていうか最初の人いますけど、自分たちも最初の部類なんで。こういう感じでやろうとしてるとしては、最初のグループですからね。だから多分、まあ精神医学の場合以外にも、もうちょっと病気のことを解説するチャンネル多分増えていくと思うんですけど、外科。で、今はなんとなくまだ患者さん向けの本当のチャンネルっていうのはそんなに多くはないとは思ってるんですけど、でもまあ今後増えるとは思いますし、学会が作るチャンネルとか、大学病院が作るチャンネルとか、もう多分出てくると思うんですよね。ホームページを作るのと同じノリで YouTube チャンネルを持つのはまあ時間の問題だと思うので、しかも YouTube って、でもこの前、昨日ちょっと勉強会みたいなので聞いたんですけど、コンテンツを作るための勉強会みたいなの僕行ってるんですよ。ニュースピックスとかやってるところで。ニュースピックスがなんかやってる講演会みたいなのがあって、講習会みたいなの。で、ビジネスパーソン向けに、テレビ業界の人とかが、やってくれてるんですね。で、僕ちょっと、言ってるんですけど、YouTube って結局無限ストックモデルなんですよね。なので、本当はクオリティの高いやつを作って、数年間見られる前提で、無限ストックしていった方がいいんですけど、このバランスは結構難しいんですよね。例えば、オランザピンっていう動画を作ったら、
多分結構大事なんだと思うんですよね。5年10年見られると思うんで、作った方がいいんですけど、そうすると、でもオランザピンって動画を作っても、その短期的には見られないし、視聴者離れも起こすかもしれないので、そこのバランスは結構難しいんですよね。でも本当はちゃんと作んなきゃいけないなとは思ってるんですけいど。や、それ私のチャンネルで苦しんでるところじゃないですか。そう。だからストックとそのエンタメの要素と、でも見てもらわないといけないので、カルチャーを作らないといけないんで。見て、なんか口パックが始まった。あ、すいません。それはなんかよく考えてますけどね。だから結構、まだその YouTube ってその、まだストックが、まあストックのカルチャーではそんなないんじゃないかなとは思ってるんですよね。まあ、そう、今のところそうですけどね。でも、あと時間の問題だと思いますね。だから全てのその Google 上のコンテンツは動画化されると思うので、本当に。そうなってくると、あれかなとか。あとはインフルエンサー問題っていうのがあるので、だから結局、そのメディア、YouTube ってインフルエンサー中心のメディアなんで、結局リコメント中心になるから検索されないんですよ。だから例えば、その、わかんないですけど、大学病院とかがしっかりした動画を作ったとしても、オランザピンとかうつ病とかの動画を見たとし、作ったとしても、意外と、その、僕の動画の方が見られちゃったりする可能性があるんですね。いや、そうでしょうね。で、YouTube 側で上の方に大学病院とかのしっかりした動画を上に来ちゃっても、僕とかの方が上に来ちゃうか、僕とかが2番目でやってるとしても、見る人にとっては僕の動画ばかりを見ちゃう可能性があるので、いや、だからさっき学会とかも YouTube チャンネルをどうせ持つでしょうって言ったけど、結局見られないっていう問題がしばらく続くでしょうね。そうなんですよね。だからそこの動線と、でも、まあ最初に始めたのは、これちょっと誤解があるといけないですけど、最初始めたのは、医者がちゃんと動画を、病気を解説する YouTube がないので、当事者の人とかが勉強されたことしかやってる動画しかなかったから、ちょっと医療情報っていうのはぐちゃぐちゃになっちゃうからってことで、まあ椅子を奪いに行ったってところもあったわけで、まあそこら辺のバランスとかはどうすべきなのかは思ってますけどね。まあ、その辺がまた定例会とかでも話し合われることで、まあ、話題になることでしょうね。そうなんですよね。でもまあ、みんなが集まってきているので、で、その情報共有して発散できてるっていうのはいいんじゃないかなとは思いますけどね。いろんな問題もすぐ見つかるしね。いいですよね。佐藤先生大丈夫かな？ なかなか燃えやすい体質のようで。だからそこも、まあ、その登録者数とか焦りとかではない形での評価システムを一個その作るっていうのがいいんじゃないかなと僕は思ってるんですよね。だからその、なんていうか、みんなが元、再生されてる動画とか見られてるから登録者数が多いか偉いではなくて、医者同士とか医療系の人から尊敬される動画を作ってる方が偉いみたいな、なるほどね。そういうその、まあ、ある意味曲がってるというか、ちょっと怪しい価値観っちゃ怪しいかもしれないけれども、でもそういうベクトルを一個入れてあげることで全然変わると思うんですよね。医療者が勧めるこの動画、強そうな迫んで性す障害しろうと思ったら医療者が勧める動画はこの3つですみたいな。よ。あなとるほどね。は、その、もっと増えてきたら、その、YouTube 大賞とか、新人大賞とかを作っちゃうとか、勝手に。なるほどね。そうすると、その若手はプレゼンをそこで頑張るので、そこのトップを目指すかもしれない、人もいたりするかもしれないか今回のテーマは、このテーマについての動画を、いろいろご応募ください。そして、このメンバーがその動画から大賞を決めます。そうです。面白いね。それ面白いね。そういうことをすると、多分将来的にはその若手のもっとちゃんとした YouTuber の医者が来た時に、そう、なんていうのかな、リコメンドできる、評価できるんで、
それ面白いね。うん。あ、それめちゃくちゃ、なんかもう活動としてちょっと始めてみるのもありかもしれないね。でも今まだいないんですよね、そんなには。心理の方だったら彼らに何かこうさせてみてもいいかもしれないね。で、その話題、そうか。いや、今度定例会、ちょっと僕、ちょっとね、参加できなさそうあ、です。そうですか。なんだ。その話題盛り上がっても僕参加できないや。じゃあ、次の次ぐらいに。わかりました。でも多分来年再来年ぐらいには結構一般化するんじゃないかなと思ってますね。うん、多分。まあ、もうこの2年前から比べても違うしね。いや、そうですね。全然。で、コロナも多分あんまり生活スタイルを変えるって感じはしないんで、ワクチン打ったと思う。うん。じゃあ、やりましょう。何はかい。でやりましょなんか、でもまあ、そうですね。でももう疲れちゃったんで、今、ちょっとゆっくり休みたいという。う。お夕飯とか食べたの？いや、食べてないです。食べてないです。だから、もう、そうだよね。はい。外来終わってそのまんまみたそういななんでノすリよ。だよ外ね。来終わって、なんで。でも僕は明日休みなので。あ、明日休み？そう。休診日。日木休みなんですよ。日木え？祝。何時スタートなの？いつも診療。10時半ですね。そやうりなすんぎだ。なんですよ、ちょっと僕。本当は。だからちょっと、診療時間をちょっと削ることも今、ここで言って言う話じゃないですけど、検討してますけど。なんか朝一じゃないんだな、スラックに上がってくるメッセージからするととは思ってたんだけど、10時半スタートなのか。そうです。だから受付の人とかもいるので、まあ、通ってもらうのは時間、あれですから。でもまあ10時半。そうなのね。そうなんです。まあ、受付の人がお子さんを小学校なり、保育所なりにこう送り出してから来れるくらいの。そうです、そうです。で、ちょっいや、とじ移ゃあ動今とか日があもるおの疲で。れ様です。遅くまで失礼しいまやした。いやいや、すいません。私が伸ばしちゃいました。いやいや、そんなことないです。面白かった、楽しかったです。や、伸ばしちゃったよね、でもね。いやいやいや、でも本当に1年半前ぐらいに始めて、最初は松崎先生の動画を見ながら自分も動画を作ったので、本当に感慨深いですね。言っていただけるや、の本当光栄に、でございます。本当に、そんな感じです。はい。また何か機会ございましたら、はい。またライブに、はい、まそうなた。の、ちょっとね、自分でライブをやろうとなると、まあ、まだ2歳半の子供いて、妻がなんかこう、ちょっと、なんか大変だなと思ってる中、ちょっとライブやってくるわって言いづらくて、わ かりました。人からライブ呼ばれたの方が、こう、行きやすいなっていうのが最近自分の中で落ち着いて、またよかったら、わ かりました。おま邪た魔させてください。泳がせていただきます。じゃあ、来週ぐらいで。はい。いやいやいや、なんでだよ。じゃあまた。はい。はい。はい、じゃあすいません。はい、お疲れ様ではい、す。お疲れ様です。はい。失礼します。はい。